12月10日水曜日、本日私花江は伊勢崎市の境神社に来ております。本日は酉の市が行われるということで、私花江が取材に来させていただきました。酉の市では国道354号線から境神社へ通ずる道路に模擬店などが立ち並び、12月の冬のお祭りとなっております。甘酒無料配布や太鼓演奏なども行われます。それでは、今回の酉の市についてお聞きしたいと思います。今回のですね、酉の市なんですけれども、来ている方々の来場者の方なんかは例年と比べてどうですか？なんか多いですかね、はい、なんかまあ例年結構この時間帯すっと集まるんだけど、多いですね、あったかいからね。はい、はい、ありがとうございます。風がないから余計ね、人が出てるかもしれないね。はい、この酉の市なんですけれども、行われている内容についてですね、教えていただいてよろしいですか？そうですね、まず、神社の境内で、はい、催し物を企画しています。内容としては、吉祥太鼓さん、それから今年はジャズで森村恭一郎さんのクインテットと、あと今は東町のお囃子、なんかそのまあ3つの団体さんに出ていただいてます。はい、ありがとうございます。まあ、その他の向こう側でもですかね、模擬店とかも、はい、そうですね、模擬店っていうね、お店が出てまして、あとは、はい、群馬銀行のとこの住所から、はい、南に約100メートル、そうですね、100メートルぐらいのイルミネーションの光のトンネル、はい、それもやっぱり客して、はい、はい、ありがとうございます。はい、まあ、毎年行っていると思うんですけれども、この酉の市の特徴というか、この祭りについて思うこととかってありますか？まずは昔からの、地元に根ざしている、はい、行事で、はい、で、皆さんもう毎年この日って決まってるんでね、分かってらっしゃって、はい、企画も、ね、いろいろ練ってるんですけど、ちょっと手作りっぽくなってるかなみたいな、そんなところですかね。はい、ありがとうございます。この酉の市なんですけれども、はい、毎年行ってみて何かあれですか、最初と比べてというか昔と比べて変化というのは何かあったりしました？なんですけどね、ちょっと出演の方が入れ替わったりなんだりはするんですけど、はい、はい、なんですね。はい、ありがとうございます。子供たちが結構ね来てくれる。ありがとうございます。それではですね、最後にこの酉の市を通じてですね、地元の来ている方だったり、参加している方々にですね、この祭りを通じて伝えていきたいことだったり、何かありましたら、最後一言お願いいたします。地元の、あれで昔からのあれで、いつもそうなんですけども、やっぱり、地元を盛り上げて、お互いに皆さんで盛り上げていきたいなと思ってます。はい、はい、ありがとうございます。それでは酉の市来ている方にお話を聞いてみたいと思います。これ酉の市のですね、いつも来ている時の印象というか見た感じは、毎年どうですか？最近の若い子が増えたかなって気もしますよね。はい、地元のなんですかね、これから大きくなっていって、はい、よそへ出てもこういう催し物があったなっていうのを心に留めておいていただけたらなと思いますね。はい、ありがとうございました。酉の市来ている方にお話を聞いてみたいと思います。地元の方ですか？はい、そうなんですね。毎年こういうの見てらっしゃいます？見るだけで。あ、そうなんですね。はい、私もどうですか？来てみて。はい、いいですね。以上、来ている方のインタビューでした。